ここは宮崎県の日向市になります。ここは宮崎県の日向市です。ここそりで滑れるようになってますね。僕は一人でベンチにひっそり座っています。いいとこですね。最高の景色です。そんな天気は良くないです。よし、降りようかな。面白そうやな。あちらの方はあの海、日向灘、日向灘、おとんかな、日向灘、サーフィンの方がいっぱいおられます。よし、ではちょっと出発しよう。わ、やっぱちょっとこっち登ってくるとすごいです。おお、わ、知らんかったです。こっち登ってきてよかったです。めっちゃ綺麗、すごいな。わ、めっちゃ綺麗やんけ。もう何も見んとそのまま出発しそうになっていました。こちらが宮崎県の日向の風景です。やっぱりあの本州の方ではなかなか見られんと思うんやけど、こういうなんかヤシの実みたいな木がいっぱいあります。わ、はい、こっちもあっちにも海があるんですけど、今ちょっとこっちにやってきてみるとこんな景色が見れました。よし、では出発しよう。はい、今日はね、あ、今日は3月の14日にね、14日です。もう3月も半分ぐらいまで来ました。では一回ここでポチッとしたいと思います。おお、ここもすごいな。楽しそうやん、遊び。電車の音がする。間に合わん。ポチします。ポチ。三波空橋。三波空橋なんですけど、ここ今何も見えないですが、ちょっともう間に合わなかったんですけど、この下をさっきあの電車が駆け抜けていきました。音だけが聞こえました。そう、見たかったな。はい、そしてここはこのようにヤシの実が、ヤシの実なんかな、これはあります。くそ、電車はちょっと抑えられへんかな。いつ来るかちょっと電車わからないんで行きたいと思います。そしてこちらの方には道の駅日向っていう場所があります。この道の駅日向にています。ちょっと中の映せそうやったらちょっと映していきたいと思います。ポチします。ポチ。はい、ここ、これマップになっています。
ここは国道10号線沿いにある道の駅になります。日向、道の駅日向です。このように写真があって、一つ一つこれがここにあるよって書いてます。日向灘、うわ虫が、さすがにちょっと見に行くことはできそうにないので、景色を楽しみながら走りたいと思います。こんな感じです。道の駅日向です。はい、ではまたまたポチッとします。ポチ、はい、道の駅日向の中です。こんな雰囲気です。ちょっとお食事できるところもあります。入ってきた途端、すごくいい香りがします。これからいい匂いするやつ。めっちゃ落ち着く匂いです。物産がいっぱいあります。農作物が多いかな。はい、では以上で、あんまりお客さんいっぱいおられるので撮影はやめたいと思います。ポチします。ポチ、今道の駅からちょっと出てきたんですけど、お店からすぐ近くに温泉もあるみたいですけど、残念ながら閉館しています。9月末で閉館いたしました。残念やな。多分先ほど上、ここに僕は山登りかちょっと登ってきました。では出発したいと思います。いろんなお花がいっぱい、外の入り口付近にはこんなお花が置いてあります。中にはマグロがあって、なんかやっぱり海が近いからか、マグロとかなんかシイラって書いてあった気がするけど、シイラとか200円とかめっちゃ安かったな。はい、では出発したいと思います。ポチします。ポチ、ここは国道10号線沿いのファミリーマートになります。このファミリーマート、もうここの看板があるんですけど、サーファー各位の、サーファー各位様、車中泊は必ず受付してください。このヒューガっていうところはサーファーの街、サーファーのなんかメッカみたいになっています。ほんで国道10号線が目の前に走っていて、金ヶ浜って書いてあるのかな、金ヶ浜なんかお店があります。ちょっとこのまま海の方を見に行ってみたいと思います。一回ポチッとします。はい、ただいまこのファミリーマートさんからちょっと歩いてこの海の方に行ってみたいと思います。ちょっとボタンをポチ。あ、すぐ変わるわ。すぐ変わりました。まずこのデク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 、わ、海鮮丼がありますね、この金ヶ浜。
べたいな、食べようかな。でもそんなむちゃくちゃお腹が空いていません今。海鮮料理、あ、まだ準備中だ。あ、すごい、トイレもあります。ほんまにサーファーの街って感じやな、これ。もうトイレもあって、シャワーもあって、すげえ。ちょっとあの海風のゴーっていう音が入るかもしれませんが、勘弁です。ハマグリがいるみたいです。ハマグリを取ってはいけません。はい、こんな、おー、綺麗な、離岸流が、やっぱりこの辺は離岸流があるみたいです。僕はもうあの泳げないんで、もう海は見る専門です。あ、すごいな、砂ちゃんと靴履いてきたらよかったな。よいしょ。このようにっていうか、一通り一回ぐるっと移します。ヒューガナダの海です。普段からこんな感じかわからんけど、すごい波やな。こんな大した波ちゃうんやろな、この辺の人にしたら。すごいな。この真ん中の方にはちょっとアップにしますけど、おかしいな。アップにしますが、サーフィンをされている方が多数おられます。お、すごいすごい。おお、かっこいい。ちょっとどんどん近づいていってみようと思います。砂が嫌やけど、ちょっと踏みしめるように行きたいと思います。なんかやったこともないっていうか、泳ぎもせえへんのに、ちょっとあの話にもなりませんが、なんでもやけど憧れはあるな。すごい、どんどんすごい波の音が、なんか沈んでいく、重すぎて。あの、僕が重たいからなんですけど、だいぶ沈んでます。足ちょっと、こんなどしどししてます。何センチぐらい沈んだよ。僕のウエイトで3センチか4センチぐらい沈んでいます。おお、わあ、いいな、わあ、いいな、わあ、なんかここまでお水が来るようです。来るときは、いやー、すげえ、お水が来るときがあるかもしれんからちょっと怖いんですけど、ちょうどここら辺境目みたいです。だいたい水がどうなんやろ、この境ぐらいまで来る時もあるみたいやし、ここら辺が結構ちょっと湿ってるんで、
この辺まではまあ来るやろし、波が高い時はここら辺なんかもう水でちょっと濡れてるんで、波の具合によってはこの辺までザバーンって来るかもしれません。そしてちょっとまたアップにしてみたいと思います。このようにサーフィンをされている方がいっぱいおられます。みんななんかもじもじくんみたいな、ちょっと今立ち上がりました。このようになんか波待ちしてるんですよね。だからねになります。日向市サーファーの聖地になります。これ来るんちゃう、やっぱり海の水が来そう。サーフィンのそのやっぱりなかなかこう波に乗れる、あのその波が来るには時間とかそのタイミングがやっぱあるみたいで、なかなか、お、あの立ち上がった、すげえすげえすげえ、綺麗な海かって言うたら、あの透明度があるわけとかそんなんではないです。あそこら辺なんか、あのなんか東映やったかな、映画とかのザバーンってするあの岩にたまにごっつい波がぶつかってか、すごいしぶきがバーンって上がる時があります。さっきから見てると、
近いです。あ、落ちたの。おお、すごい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 。おお、なんじゃかっけえな。もう水の中でも銃時代ですね。どうなんすか、立ち上がるのかな。お、今立ち上がった、すげえ。おお、見渡す限り海です。ずっとあっち、あの東側、海、地平線が見えとる。四国はもうちょっとこのこっちの方向になるのかな。だからもう多分この旧カナダのあたりはずっと向こうまで、あの海が続いてるようなの、倍率に下げました。また位置からちょっと回りたいと思います。こんな感じでぐるーっと今から一周します。旧カナダです。したいと思います。ちょっと最後にもう一回波際までギリギリまで行ってみたいと思います。押しては引いていくわ、ほんま。あれかな。ただただ映してるだけなんですけど、何にしても落ち着くわ。はい、では旧カナダ出発したいと思います。貝殻、カラスが元気に飛んでいます。旧カナダ降り立ってよかったな。トラックドライバーしてたらナッカさんとも言っとったんやけど、ほんまにやっぱりいろんなところに行ける
まあ、あのそれは近場であってもあの遠くであってもやけど、いろんなところに行って、ちょっとまあその毎日は無理なんですけど、こうやって時間があれば、その自分の行ったところのない場所でこういろんなあの風景とか見れる、それってほんまに醍醐味は思います。学校は行って YouTube とかやり始めて、撮影できて、ちゃんとあのメモリーって記録に残せてるのがすごく今嬉しいです。はい、ではポチッとします。今から出発したいと思います。あ、肌感覚で今日の温度、これ僕今半袖なんですけど、何度ぐらいやろ、多分もう17度、18度、19度、18度ぐらいかな。もうめっちゃあったかいです。今日2021年の3月14日ですが、ポッカポカです。宮崎はまあ多分全国的にあったかいや思うんですけど、なんだスリッパ脱ぎ捨てたる。よし、南国チックやな、ほんま南国チックです。では最後にもう一度、サーファーの人が楽しそうやな。ではポチッとします。ありがとうございました。日向灘さようなら。ポチー。